海となんで洗濯機の中に入っとんかね。危ないよ。出ておいで。おう、はい。あたたたた、そこから登るか。おお。そこから登りましたか。はいはい。どこ行くんね、海と。あらま。海と。海と。もう洗濯機回すけね。入ったらダメよ。危ないけね。はい、おりこさんに。